車します。これからの放送は片上出入り片上営業所から長野川駅行きです。発車します。ご注意ください。晴天になっていますか？スタッフを確認し安全運転を心がけましょう。交差点の右左折は一旦停止、車内転倒事故防止に努めましょう。次から本番です。ご注意ください。次、止まります。ご乗車ありがとうございました。お降りの際はお足元にご注意ください。します。ご注意ください。市バスをご利用いただきましてありがとうございます。この車は長野川駅行きです。お降りの方はお早めに降車ボタンでお知らせ願います。次の停車は市役所前。市役所前。お降りの方はお知らせ願います。長野川市役所へお越しの方はここでお降りください。お客様の着席を確認して発車するなど、安全運転に努めます。皆様、明けましておめでとうございます。本日もご利用くださいまして誠にありがとうございます。市バスについてのお問い合わせは交通局お客様センターまたはホームページまでどうぞ。お降りの方はお知らせください。次は本町一丁目、本町一丁目、降りの。次は本町二丁目、本町二丁目、降りの方はお知らせ願います。次は中町一丁目、中町一丁目、降りの方はお知らせ願います。事故防止のためやむを得ず急ブ。次は中町、中町、お降りの方はお知らせ願います。警察からのお知らせです。気をつけて、本当に息子、その電話。
特殊詐欺に注意しましょう。車内で不審なものを発見した場合は、手を触れず乗務員にお申し出ください。皆様、長らくお待たせいたしました。次は長野川駅終点です。秋田高速鉄道線、長野線、各方面へおいでの方はお乗り換えください。お忘れ物のないようお支度ください。お降りの際はドアが開いてから席をお立ちください。これからの放送は、この市営バスは、長野川高校前経由、中浜行きです。ご乗車の際は、必ず整理券をお取りください。お待たせいたしました。長野川高校前経由、中浜行きです。ご乗車の際は、必ず整理券をお取りください。ご注意ください。この先バスは左に曲がります。市バスをご利用いただきましてありがとうございます。この車は長野川高校前経由中浜行きです。お降りの方はお早めに降車ボタンでお知らせ願います。次の停車は片上一丁目、お降りの方はお知らせ願います。お客様の着席を確認して発車するなど、安全運転に努めます。皆様、明けましておめでとうございます。次は片上商店街、お降りの方はお知らせ願います。事故防止のため、やむを得ず急ブレーキ、急ハンドルを行う場合がございます。お立ちのお客様は手すりやつり革によくおつかまりください。次は片上三丁目、お降りの方はお知らせ願います。皆様、明けましておめでとうございます。この先、バスは右に曲がります。次は片上町、お降りの方はお知らせ願います。定期券、特別乗車証をお持ちの方は、運転士にはっきりとお見せ願います。また、回数券は、重ねたり、折り曲げたりしないで、運賃箱にお入れください。定期券や乗車券は、確認しやすいよう、提示をお願いします。お降りの方は、お知らせください。次は、幸町入り口、お降りの方はお知らせ願います。
定期券特別乗車証をお持ちの方は運転士にはっきりとお見せ願います。また回数券は重ねたり折り曲げたりし、大変お待たせいたしました。次は長野川高校前、長野川高校前お降りの方はお知らせ願います。皆様、明けましておめでとうございます。本日もご利用くださいまして誠にありがとうございます。市バスについてのお問い合わせは交通局お客様センターまたはホームページまでどうぞ。お降りの方はお知らせください。ご乗車ありがとうございます。この車は中浜行きです。次は西本宿、西本宿お降りの方はお知らせ願います。バスをお待ちの際は危険ですので白線から出ないようお願いいたします。次は片上浜、片上浜お降りの方はお知らせ願います。警察からのお願いです。最近自転車に関係する死亡事故が多発しています。自転車を運転しながらイヤホンを使用する、傘を差すなどの行為は絶対におやめください。お年寄りや体の不自由な方には席をお譲りくださるようご協力願います。車内優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに専念の上通話なさりませんようお願いいたします。お降りの方はお知らせください。次は下田停止、下田停止お降りの方はお知らせ願います。皆様、明けましておめでとうございます。次は立石、立石お降りの方はお知らせ願います。その電話怪しくねが、一人で決め。次は上立石、上立石お降りの方はお知らせ願います。次は稲荷神社前、稲荷神社前お降りの方はお知らせ願います。皆様、明けましておめでとうございます。本日もご利用くださいまして誠に。次は下中浜、下中浜お降りの方はお知らせ願います。警察からのお知らせです。気をつけて、本当に息子、その電話。特殊詐欺に注意しましょう。次は小学校入り口、小学校入り口お降りの方はお知らせ願います。ご注意ください。
発車します。ご注意ください。